オープンシフト IBM がもたらすハイブリッドクラウド戦略について講演させていただきます。まず IBM のご紹介からさせていただこうと思います。IBM は100年の歴史を持つ会社なんですけれども、その間現在までたくさんの改革が起こってきました。この左側の隅からですね、メインフレームからオープンシステム中心へ、そしてプログラム言語をコボル中心から Java へシフトする。さらにクラウドにシフト。これは IBM のシステム X というサーバー事業を売却してソフトレイヤーという会社を買収するということをしました。そしてさらにこの近年ですね、レッドハットさんと一緒になって、しかもこのレッドハットの社長さん、CEO であるジム・ホワイトヘッドが今現在 IBM のプレジデント、社長になるということで改革を断行しているという状況があります。そして、私の自己紹介ですね。IBM クラウドコグニティブソフトウェア事業部。これは IBM のパブリッククラウド、それからソフトウェア製品、あと AI やコグニティブソフトウェア、こういったことを担当する事業部に所属しております。著書がありまして、このクーバネティスの本ですね、最近嬉しい話があって、韓国語にですね、翻訳されて広がっているということで、大変好評いただいている状況があります。このように、コンテナやクーバネティス、こういったことの利用価値を理解し、そしてお客様はこれらを活用して、お客様のシステムを進化させるということに尽力をしているという状況でございます。はい。では、今日は、5つのポイントについて、クラウド戦略をお話ししたいなと思います。まずはミドルウェア製品、そしてハードウェア製品、さらにクラウドサービス、あと、SI プロジェクトの推進というところですね。人材育成と SI プロジェクト、そして OSS のコミュニティへの貢献、この5個のポイントについてお話をさせてまいります。まず、ハードウェアの製品、失礼、ミドルウェアの製品についてです。ミドルウェアの製品、これまで IBM は、IBM のたくさんのミドルウェアですね、例えば WebSphere とか MQ とかあるわけですけども、こういったミドルウェアをコンテナ化して提供するということをやってきました。これによってインストールですとか導入コストが非常に減るということ、パッチ適用などもコンテナ入れ替えるだけということで非常に簡単になってくると。で、こうすることによってですね、非機能要件と機能要件を分離するということができるようになってきています。例えばですね、これ次のページに行って、左側と右側を見比べてほしいんですけども、左が過去の状況ですね。これは、例えば、これ WebSphere の、クラスターの構成を表した絵なんですけども、この管理用のサーバーのもとクラスターを独自に組んで、作っていくと、これによって可用性やスケーラビリティを確保するということをやってたわけですけども、右側、これがオープンシフトの上で、WebSphere を動かすというものですね。こうすると、この Kubernetes のコアの部分に、可用性、スケーラビリティといったような非機能要件を集めて、で、コンテナの中にミドルウェアの機能を集めるということで、非機能要件と機能要件を完全に分離していく。これによってミドルウェアを本当に目的だけに集中していく。お客様もそれに従って管理が非常に楽になっていくというような状況ができています。で、これ具体的な事例なんですけども、これ DB2 の事例ですね。IBM クラウドパックフォーデータという製品を使って、本番のこれボトルのメーカーなんですけども、この DB2 を動かすということを、オープンしたので実行しています。で、これを、ちょっとクラウドパックという製品の、今、名前で、進めているんですけれども、複数のコンテナ化されたミドルウェア製品をセットにして、バックにして、そして提供していくと。で、大きく3つの分野ですね。システム開発、CI/CD の分野、それからオペレーション、あとプロセスの部分、業務プロセスですね。こういったところの製品をオープンシフトの上で動かしていくということを進めています。これをもう少し具体的に話していこうと思います。特に、特徴的なものとして AIOps ですね。AI 技術を導入していくというお話です。これ左から右に向かってデータが流れていく流れなんですけれども、左側がちょうど管理対象のシステムということになります。構造化データ、例えば CPU メモリの使用率、ディスクの IO レート、こういった構造化データ、それからログですとか
チャットといったような自然言語を中心とするような非構造化データ、この数値系のデータと自然言語系のデータを AI に入れて、でここで統合的に分析をして洞察、つまり、総合的に評価した内容を、オペレーターさんに、SRE さんに、提供していくということをするシステムが、この IBM Watson AI Ops というものになっています。もう少し具体的にお話をすると、処理イメージこんな感じです。左側の隅に1、3とあります。1の部分から見ていきますと、ログデータですね。このログデータを、このシステムが受け取って、ログアノマリー分析、検知、すなわち、異常検知ですね。ログの内容から異常を、検知していく。そしてもう一つ、3のところを見てほしいんですけども、ページャーダーティーとかですね、それからネットクールとかいう言葉がありますけども、これアラートの仕組みですね。アラートの仕組み、それからもう一つ、トポロジーを管理する仕組み、こういったものから、障害箇所の特定や影響範囲を推定する、特定する、そういったことをやってくれます。でさらに、この下の方に行って、丸5のところですね、類似のインシデントも過去から探してきて、どういう類似があるか、どういう可能性があるかということをアドバイスしてくれると。こういうことによって、AI を活用するということで、障害の場所ですとか、その影響範囲を早く特定して、対策を迅速化していくといったようなことに、今、IBM クラウドパックスの技術はどんどん進化していこうとしている状況にあります。そしてさらにですね、このクラウドパックスソフトウェア製品なんですけども、工場出荷時にハードウェアともインテグレーションして、お客さんのサイトに持って行ってもスイッ、電源入れてスイッチ、電源入れるともうすぐ利用できる、そういった仕組みも提供するということをさせていただいており、今後エッジで活用されるということに有効に使えるんではないかなと思っております。では、ハードウェア製品についてお話を進めてまいります。IBM のハードウェアというと、もう多分メインフレーム、想像されるんじゃないかなと思います。ちょっとメインフレームとストレージの話を、まず進めたいと思います。メインフレーム、なんでコンテナを動かすの？オープンシフトをなんでコンテナ、メインフレームで動かさなきゃいけないの？っていうふうに疑問に思われる方たくさんいらっしゃるんじゃないかなと思います。でそれはというとですね、過去 MVS と言われてた時代もありますけども、こういう ZOS でしか動かない機関系の重厚長者なソフトウェアというのは、現在もたくさん稼働しています。ただし、メンテナンスの人材がこう高齢化するとかですね、アプリが老朽化するんだけども手がつけられないとかですね、そういったちょっといろいろ問題が起きているという状況があるんですね。で一方で、Linux、これ ZOS と比較してももう非常にこう性能が良くなってきていて、メインフレームのハードウェアを使いこなせるように、信頼性と性能にもう差が出なくなってきているという状況があるんですね。そういうことで、メインフレームの現行を維持しながら、ZOS の区画と、それからレールや Linux が動く区画を分けて、そしてその上でオープンシフトを動かし、現行のコストの運用を維持しながら、段階的に古いソフトウェアを、モダナイズ、要は、コンテナ化し、オープンシフトので動かしていくということができるということで、非常にこうメインフレームでコンテナを動かす価値は高いというふうに、見ていますし、IBM それを進めていこうとしています。そういうことで、ちょっとこれ年表なんですけども、ちょうどですね、2000年頃からもう Linux の対応を始めていて、右側の端ですね、去年ですけど、2019年の時点で、すでに、IBM Z15、それから Mac3 といいますか、ここでレールが動く、それからオープンシフトが動くという状況に今なっています。メインフレームだけ、そのレッドハット、オープンシフトが動いたとしても意味がなくて、実際にこのストレージ装置ですね、このストレージ装置についても、これ画面の下の方ですね、ミッドレンジ、もしくはハイエンド、メインフレームつながるようなハイエンドストレージ。こういったラインナップもあり、これらのストレージ装置というのは、CSI、コンテナストレージインターフェースを持って、オープンシフト、または Kubernetes、アップストリーム Kubernetes ですね。これとつながるということが、もう製品としてもできるようになっています。そして、このハードウェアの製品であるということは、
脆弱性ですとか、いろんな不安という要素を一切排除するということができますので、なくすともう大変なことになる経営資源であるデータを確実に保護していけるということで、非常に価値の高いソリューションになっています。そしてさらに、ソフトウェアデファインドのストレージ、オープンシフト、コンテナストレージと一緒に IBM のストレージソフトウェア製品も提供できるという状況になっています。そして次に、オープンシフトオンパワーシステムというところに入ってまいります。まず、今、インテルアーキテクチャ、もしくは AMD や純プロセッサーが使われる、そういうサーバーが中心なわけですけども、まず IBM パワープロセッサー、3つの特徴があり、スパコンにも使われる高級な CPU になっています。そして仮想化を前提に設計されており、高度な仮想化の機能を利用することができます。また NVLink、これ GPU の高速通信機能なわけですけども、これをオンチップに搭載するという特徴があります。それではベンチマークの内容について見ていきたいなと思います。これアクメエアと言われるベンチマークソフトを2つの環境で確認した、比較したものになります。パワープロセッサーの特徴として周波数を高く取れるという特徴がありますので、同じコア数メモリーでも大きなトランザクション量を稼ぐということができるようになっています。さらにこの右側のグラフを見てほしいんですけれども、この棒グラフですね、10、20、50、100という並列度を上げながら、トランザクション性能、それから CPU の稼働率を確認していくという結果になっています。緑がパワー CPU、青がジオンプロセッサーということになります。そうすると、周波数が高い関係で、たくさんの性能が出るというのはもう当然なわけですけれども、この折れ線グラフのところですね、CPU の稼働率を見てほしいんですね。ジオンプロセッサーのところは非常にこう空回りしているというか、スピンロックによって CPU の使用率が高くなっているという現象が見受けられます。それに対して、パワー CPU、こう順繰り上が、順段階的に上がっていくという結果を出しています。どういうことかというとですね、このスパコンにしか使われないようなこのマルチスレッドの機能ですね、スパコンに使われるような8ウェイのプロセッサーの、マルチスレッド機能、これによってこういった差が出てくるということになります。どういうことかというと、ジオンプロセッサーのハイパースレッド、皆さんよくご存知だと思います。コアが1つでもハイパースレッドをオンにすると2つの CPU に見えると。いうものですね。これはもちろんコア以上の処理っていうのはできない、計算するとかコアなわけですから、それ以上のことはできないわけですけれども、このハイパースレッドによる仮想 CPU を持つということによって、例えば、この CPU が処理するプログラム、これがキャッシュにないという状態が起きたときに、キャッシュに、メインこうロードする、要はメインメモリーからプログラムコードをキャッシュに落としてさらにコアに流し込むということをしなければいけないんですけども、その際に、ロードするということに対して CPU の数百サイクルを使ってしまうと非常にもったいないんですね。ところが、IBM のパワープロセッサーですとたくさんのスレッドがありますから、1個2個がロードに入ったとしても CPU コアを無駄にすることなくすぐに別の仮想 CPU に切り替わって連続的に命令をコアに送り込むことができる。つまりコンテナで動かすということはどういうことかというと、全く無関係なアプリケーションもしくはミドルウェア、こういったものが並行で動くわけですね。ということは、キャッシュにヒットミスが起きる可能性というのは非常に高いことになります。しかし、このパワープロセッサーのこの 8way のマルチスレッド機能というのは、この CPU のコアを止めることなく、できるだけこう連続的にたくさんのトランザクション、処理をパワー9のコアに流していくという特徴があります。したがって、このようなそのコンテナで動かす、こういう環境に対して非常にこう適しているということが言えると思います。もちろんプロセスコンテキストも減らせますので、非常にこう最適な環境として動かすということができるということになりますね。それから、パワーシステムの特徴2番目ということで、VM の機能ですね。これはライブマイグレーションっていう言葉で結構有名ですけども、ライブパーティションモビリティという2つの筐体
間で仮想サーバーを動かす、止めずに動かすという機能ですね。これによって、ハードウェアのメンテナンスが発生した場合でも、無停止でメンテナンスを実行していくということができる。そういう特徴があります。そしてもう一つ、大きな特徴ですね。NVIDIA の、GPU と高速な連携ができる、NVLink を搭載しているということです。で、この NVLink、なぜ必要なのかというとですね、この GPU とホストになっている CPU の間というのは、命令コード、要はプログラムの機械語のレベルの互換性っていうのは実はないんですね。ということで、ホスト側の CPU でテスラで動かすための機械語のプログラムをビルドして、コンパイルして、そして、テスラにこう転送していくと。で、テスラは5000コアぐらいある非常にこう高速なカードなわけですけども、そこで処理をして、さらに結果をまたデータをこう送り返してあげると。つまり、このテスラの性能を生かそうとすると、CPU と GPU の間で高速なリンクがないと、このテスラの高性能な機能を活かせないということになるわけですね。そういうところで、この NVLink、通常 PC Express を使うと30ギガぐらいで、NVLink 使うと双方向で300ギガ、PC Express でも双方ですね。というふうに、まあ、10倍ぐらいの差が出てくると。ということで、AI 系ですね、特にエッジで画像を認識、動画を認識するといったような用途に、これ非常にこう使える、ということが言えると思います。実際に事例もありますね。はい。ということで、さらに今度はクラウドのサービスに入っていきます。クラウドのサービス、これはまあ世界一とは言いませんけれども、まあ、世界有数の、まあ、トップ5ぐらいには入っているクラウド事業者ですね。で、その中で2つの Kubernetes クラスターを使う。1つは Red Hat OpenShift、もう1つは Upstream から流れを組む Kubernetes。こちらを使うということができるようになっており、これポータル画面なんですけれども、このアイコンをどちらか選んで、このクラスターの上で、クラウドの上で、クラスターを作っていくということができるようになっています。で、ここまでソフトウェア、それからハードウェア製品、クラウド、お話ししてきましたけれども、IBM は今後、いろんな場所ですね、オンプレミス、それからエッジ、Mac もあるかもしれません。そういったところで、いろんなところで、Kubernetes クラスターを、連携させながら総合運用していく。オープンシフトももちろんそうですね、ということを考えており、これは、お客様、企業にとっては非常にこう負担が大きい。で、その負担を軽減するという目的で IBM クラウドサテライトというものを今準備しています。これは BCP 対策が整ったクラウドのデータセンターから統合運用するというサービスになっています。で、これイメージ図なんですけれども、左側にこう、SRE がいて、いろんなサイト、例えば他社の、クラウドのサービスもあるかもしれませんし、オンプレミス、もしくはエッジ、工場や店舗の、サーバーもあるかもしれません。こういったところを統合的に管理するというサービスを整えるということを進めております。そして先ほどご紹介したパワーシステムのバーチャルサーバー、これも IBM クラウドで11月より利用できるようになりましたので、ぜひ興味がある方はお試しいただければなと思っています。はい。そしてですね、次に行きまして、お客様支援サービスと人材育成という話を進めてまいります。まず、こういう今までこうご紹介してきたミドルウェア、ハードウェア、クラウドサービス、こういったものをよく熟知して、そしてお客様に提案し、お客様のスキルも向上していただき、使いこなしていくということが絶対に必要なわけですね。そういうところで IBM は人に関わる3つのアクションを取っています。まずは開発者支援運用専門チーム、デベロッパーアドボカシーという言い方をしてますけども、これ。そしてクラウドネイティブな推進専門組織、オープンクラウドセンター。そしてコンテナ技術集団を育成して実践に投入していくという大きな、これ、関連会社も含めてですね、大きな組織があります。このようなものをちょっと一個ずつですね、説明していこうと思います。開発者専門チーム、デベロッパーアドボカシーというチームがグローバルな組織で、ここにこうコードパターンというのがあります。
けれども、コンテナですとか、Kubernetes OpenShift、こういったものを使いこなす、基本パターン、システムのパターンをですね、ホームページで紹介するということ。そして、これらを、学んでもらう勉強会をオンラインで開催する。これ、オフラインの絵ですけども、まあ、こんな感じでですね、教育をすると、スキルアップをしていただくということを推進しています。そして、次に、オープンクラウドセンター。の役割ですね。これお客様がいて、そして IBM のお客様が対応するアカウントチーム。で、これをバックアップする形で IBM クラウドセンターというのがあります。オープンクラウドセンターというのがあります。で、ここは、複数の、ハードウェア製品ですとか、クラウドサービス、あと SI プロジェクト、研究所、そういったものの複合のバーチャル組織、プラスリアル組織になっていて、複数のクラウドベンダー、もしくは、オンプレミスのサーバー、あとレッドハットの、製品群、こういったものを総合してお客様に最適な、提案、クラウドネイティブ化の、ロードマップ、もしくは提案を、提示していくという、組織チームになっています。具体的にここに4つの例をご紹介したいと思います。まず1つは A ですね、左上のところで、マイクロサービスを中心として IoT ですとか AI、アナリティクス、ブロックチェーンといったような最新の技術を使って、オープンシフトの上で新しいシステムを作っていくという、そういう取り組み。それから右側に移って B ですね。DevSecOps 開発環境とあります。このコンテナ、オープンシフト、Kubernetes を使うということは、CI/CD を効率よく動かす一つのプラットフォームなわけですから、こういったものをオープンソースをうまく組み合わせて、DevOps の、まあ、仕掛けを、お客様のサイトに作り、そして運用方法を、ご支援していくと。運用についてご支援していくと。いったことを進めていきます。そして、左側の下のところですね。既存システムのモダナイゼーションということで、まあ、既存の Java のウェブアプリケーションですとか、COBOL のプログラム。まあ、こういったものをこうツールを使って解析して、最新の Web スピアのリバティの上、オープンシフトの上で稼働できるようにモダナイズしていくということですね。こういう取り組みをしています。そしてもう一つ、コンテナのリフトということで、低稼働率な仮想サーバーの仮想サーバーたちをですね、コンテナにこう切り替えていって、より効率を上げ、コストを下げていくといったようなことを推進すると。これどれも実際のリアルプロジェクトで存在しているものなんですけども、こういった取り組みをしているということになります。はい。そして、クラウド、こういったことをやるには、一番大事なのはやっぱり人をですね、スキルある人、それから気づきの高い営業さん、そういったことが、たくさんいるということが、とっても重要なことになってきます。ということで、IBM は、この、人材育成、スキルアップ、個人のこの、スキル獲得に関して、非常にこう、力を入れる、それから推奨するということをしています。毎月、このソリューション研究会というのをやってるんですけれども、ここでは大体毎回600人以上のこう応募が来ると、非常にこう活発な議論が行われるということがあります。また、研究会ですとか、シグといったようなことも活発に実施されているということになります。そしてですね、最後、オープンシフトの普及を促進する OSS コミュニティの貢献ということですね。ここでは、IBM は20年前に Linux テクノロジーセンターというのを立ち上げて、サーバーへの Linux の適用というのを推進してきたわけなんですけれども、近年ではカバネロ、アプソディ、これ CI DevOps のツールですね、より簡単にコンテナやコンテナ化の、コンテナを Kubernetes にディプロイするためのマニフェストを生成するといったようなツール。それから、ラジと呼ばれるマルチクラウドをマネジメントするためのツール。あと、AI 系のディープラーニングのフレームワーク。あと、こういうデータセットをマネジメントするようなライフサイクルマネジメントに関するもの。こういったものを用意して、オープンソースのプロジェクトとして推進しています。で、これ他にもたくさんありまして、これオープンプロジェクトと書いてあるページなんですけれども、ここに IBM のオープンソースのプロジェクトの一覧、それから活動内容、参加したい人が参加するための方法、こういったことが書いてあると。
というページがあります。で、こういう形でオープン、IBM はオープンソースの活動にも非常に大きく貢献をしている、投資しているということをご理解いただければと思います。最後にまとめに入ってまいります。IBM はクラウドネイティブへ舵を切り、レッドハットさんの社長、CEO が IBM の社長になるということで、非常にこう強力に改革を今断行しているという状況にあります。そして IBM はオープンシフトですとかクラウドネイティブの技術に投資を行っています。ミドルウェアをオープンシフトに最適化する、いろいろなオープンソースの技術を投入していく、そして運用へ AI 技術を投入するということ、そしてハードウェア製品ですね、高性能 CPU やメインフレーム、こういったものもオープンシフトコンテナに適用させていくということ、さらにクラウドサービスの開発、投資を進めていくということによって、オープンシフトをいろんな場面で利用できるように進めているということになります。そしてこれらの製品をしっかり使っていこうとすると、何といっても重要なのは人材になります。で、この人材を育成する、そしてお客様の、クラウドネイティブ化、オープンシフトの、導入、構築、運用、こういったことを支援するというところで、社員教育や技術者育成、それからお客様のスキル獲得支援、こういったことを進めているということなんですね。ということで、IBM は総合的に、それから過去の資産を含めてオープンシフトに切り替えていくという活動を進めていきます。ぜひですね、IBM と一緒に仕事をしていただければなと思っておりますので、お声掛けをお待ちしております。ぜひよろしくお願いします。では、今日私のお話は以上になります。どうもご清聴ありがとうございました。